はい、というわけで今回はやっていきます。さて、潜った無理出て早いね、早っ。2回やってみると自殺かな。だから51やないときついよね。僕も初めてね YouTube でね見たときはでもなんかってなるとまさか思ってなかったんですけども、その後ねアップデートがしてそれでアップデートしてそれでこれが減ったりあとこれもやっただろうね。でも3人1人かと思っちゃった。僕は向き合って見てるんだけども、よしはい、OK。はい、次これない、よし OK。はい、次これないでもないとってチキンのないってことでないなんかちょっとね乗りこりさっきの可愛かったってリンゴ違うよね。うわ最後チキン入ってない。よし登ってうわどれが進路か分かんなくなった。でもさっきのトラックを持ってるってことはジャンプ力高すぎた。湯がってるって女の子言った違う。開けよお願い。6キロ持ってる。6キロは危険だ。できるの？エクセレント。これはやばそう。金色だ。うわー、俺一応最近は武器持ってないんだよな。トラックとロキランとレーダー取り終わったお前もダメージ取れた。終わった最強だな。いった今はい、いかがでしたでしょうか。いやー、切っちゃったっけよ、これ。なんか関係もない。はい、というわけでいかがでしょう。名前ちなみにね、卵で10個になっています。好きな